では続いて3番のエリンボお願いします。はい、私みんなすごい可愛く絵描いてんのにとってもシンプルに描いてしまいましたが性格が出てるなと思った。いきます。はい、じゃん、シンプル。かわいい、かわいい、タイトルは題してファー。かわいい。これね、全然知らない子で話しかけたんだけど、これ出して平気なんで、お母さんに後からすいません、こういう番組で癒しの写真を載せまして、ああちゃんと写真を載せたらよかったら使ってもいいですかって言ったら、ちょっと完全に怪しいよね。でもね、いきなり人のことっていうからね、怖い、おっさんみたいなのこうやってやったの、食った食った絶対お父さんとかで真似してる。そうで、可愛いなと思って、いいな。はい、そして4番目はイクミーでーす。イエイイエイ。これね、私はね、いけると思うんだ。おー、はい、じゃじゃん、わかるかな。あー、飛んでる飛んでる、すごい、すごくないこれ、瞬間、そうそう、まさしく瞬間ありがとうありがとう。そう、これ水族館に来てそのショーを見てた時に、これがボールでさ、それさ、下からさジャンプして、ジャンプして、あるじゃん、瞬間を撮りたくて、カメラが相当いいね、そんな感じカメだよ。あ、そうそう、でも意外と綺麗に撮れるんだ。すごい、イルカすっごい大好きで、うん、結構いろんな写真だったの、うん、なんか泳いでるのもあったし、なんか普通に飛んでる普通のジャンプのもあったんだけど、今回はこのちょっと珍しいかなと思って。いい、綺麗でしょ。さあ、はい、次でラストです。ラストです。いや、このラストの人でどういう感じになるか決まるからね。そうなんだよ、大鳥だよ、大鳥、大鳥だよ。かなり期待してます。期待してます。多分理解不能だと思う。ないよ。じゃあイオニアワールドね、そう、見せてもらおうじゃないのよ。5番目はイオニャン。じゃらん、じゃらん、にゃん、かわいい、アイドル。こももちゃん、私好き。かわいい。かわいい。よかった、超欲しい人今。かわいい。え、しかもすごいかわいい。ねえ。ねえ。かわいい。かわいい。かわいくない、めっちゃ。いつも寝てるよ。一緒なの、いつも。そう、横におるんやけど、なんかもうこのずっとこれだから、帰ってきたら、帰ってきてもずっとこうふわーっているから、かわいいとか思って。え、かわいい。ふたわり加減が、しかも、うん、なんか何、触り心地が超なんかふわふわで、なんかわかるわかる、というわけでヨニャンのこももちゃんでした。かわいい、かわいい、おゆす。さあ、はい、半ば強制的に行われた投票ですけれども、はいはいはい、結果が出たみたいで、そうですね、あー、いやー、なんか私たちが書いた票以外にスタッフ票も含めての結果だね。それすごい左右されそう。11票全部で。全部で。あ、そんなにあるんだ。うん、そうなんだ。で、まあ先に、うん、さすがに最優秀賞からだよね。先に、そうだね。そうだね。先に罰ゲームね。おめでとうからで。おめでとう。うん。これなんだ？なんだ？新しい。すごい新しい。言われると思った。じゃあちょっと開けていいかな。いやー、書いてあるね。緊張する。なんかね、赤い字でね。あ、見えそう。ちょっと待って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 。はい、これ。もう早く。はい、行きます行きます行きます。じゃーん。はっ！え？エリンボー！やったー！
ったら絶対ありえる。絶対ありえるって。あーびっくりした。びっくりしてよかったね。あーよかった。よかった。矢野口超可愛い。あーかわいい。あーし、いやしない。写真撮りたいね。では皆さん、私以外の方は気が重いと思いますけれども、このいいな。この優越感。写真コンテストのワースト大賞を発表したいと思います。ちょっと待って。納得いかないよ。全然納得いかない。いや、機会があることを、もしかそれまでカメラの腕を磨いておいて、頑張りましょう。ね、デジカメ片手に。ね。では今回はこの辺で。バイバイ。